どうなんだろう。そんなにさ、電気もついてるしさ、そう、トンネルの電気もついてるし、謙虚な気持ちで。では失礼します。お祈りして行きますか。そんなことあるんだな。普通にさ、ライトがついてるじゃない、こうやって。だからさ、なんか真ん中に、トンネルの真ん中にお地蔵さんがあるという場所ですね。あー、なるほどね。謙虚な気持ちで、いや、暗いよね。うわ、また右足痛い。だいぶです。歩くのとかだいぶなんですけど。ちょっと進んでダメだったら戻りましょう。はい。ここは。誰かリサさん教えてあげてください。行きましょう。あー痛い。お地蔵さんがあるトンネルなんですけど、ありがとうございます。パッと赤くなるのが不気味。ライトが黒くなる。お茶こそありがとうございます。読み上げしてない。ワルさん読み上げしてないですよね。読み上げってしてないですよね。読み上げ消してあります。そうですよね。なんか読み上げ？何それ。あ、ライト大丈夫だ。僕のライト調子よ、治ったな。なんか聞こえた。今聞こえてますかね。
なんだラジオみたいなのどこ行った、なんだそれ、へえ。あ、わらぼっとさんよ、え、なんか聞こえたよね今ね、気のせい、女性の悲鳴が聞こえる、なんだ、水の音がしてるね、なんだろう、いて、右足でピピピって言ってる、あーいっと、え、なにそれ、電波が悪くなってる、え、おかしいな、なんで